ベリマーク SC ではトマト、ミニトマト、キュウリ内において定食直後の株元寒中処理登録を取得。定食直後の根回し水にベリマーク SC の薬液を入れて処理することで換水と害虫防除を同時に処理できるので、とても便利で省力的です。定食後3週間から4週間、コナジラミ類、アブラムシ類といった重要害虫からしっかり作物を守ります。処理する苗の数を確認し、必要な薬量、水量を計算して希釈液を作ります。ベリマーク SC100 ミリリットルボトル1本で1600株を処理することができます。薬量、希釈液の水量はこの画面の早見表を参考にしてください。当社ウェブサイトにも掲載しています。定食直後の換水として行う通常の根回し水、ねじめと同様の方法で処理していただけます。従来行っていた植え穴への殺虫剤処理をスキップできるので、忙しい定食時期には最適な処理方法と言えるでしょう。薬液を十分に吸収させるために根回し水、ねじめ処理は作物の株元へ弱めの水圧でゆっくりと丁寧に処理するようにしましょう。この度、宮崎県高鍋町のキュウリ圃場において関係者の皆様にご参加いただき、ベリマーク SC の根回し水、ねじめ処理の体験会を実施しました。当日は処理するキュウリ苗700株に対し必要な薬量、水量を計算して希釈液を調整。使用する散布器具から 500ml が約2秒で突出することを確認し、1株あたりの処理時間の目安を2秒としてカウントしながら、キュウリ苗の根回し水、ねじめ処理を行いました。腰をかがめて、まあ、その株元に有剤をこぼして落としていくという、まあ、作業が、まあ、腰の負担でですね、まあ、ちょっときついかな。まあ、2人でした時には、まあ一旦あたり、まあ、30分から40分の間ぐらいでは終わるんですけども、まあ、一人ですると、まあ、1時間以上かかったり、まあ、この時期はやっぱり日照が当たるとかなりハウスの温度も上がってくるので、かなり長い時間いると、まあ、大変。どうしても流材処理する場合が処理する量に対して多かったり少なかったりしたところで、流材に対しての効果っていうのがなかなか見えづらかった部分と、やはり作業の大変さっていうところが目についているところです。私が一人でこういった感じでできるし、で腰を曲げて流材を入れなきゃいけなかった負担がだいぶ軽減されて、まあ、私はそっちの方に集中できて、で、まあ、妻の方は時間が空くので、まあ、ちょっと違うハウスの方に作業ができたり、また休む時間も作れるんじゃないかなっていうような風には思いました。はい、必ず水はやらないといけないので、まあ、それと併用して一緒にそういったのができるっていうことは本当に、まあ、利便性があって、2回しなきゃいけないところを1回で済んだりとか、流材よりも安くでまあ、できる可能性はあるのかなと。まあ、今回定食して、薬剤を入れての根回し処理ということで、やはり工程が一つ減ることっていうところと、やはり流材から比べると、薬剤の効果の発現が早いっていうところで、そのタイムラグのところがなくせるっていうところが、やっぱり自分らとしても防除との一環、体系としては組みやすいのかなって考えているところです。
今まで定食前の鉢苗処理のところからも使っている方はいらっしゃったんですけども、まあ、薬害等がなくて一番使いやすい材なのかなということで今推進はしているところです。まあ、おそらく多分そういったねじめの方のやり方に変わっていこうかなっていうような雰囲気はありますけども、まあ、自分も勉強しながらですね、業者さんも教えてもらいながら、先々やっていければいいかなと思っております。今まで使われてなかった方が使っていただいて、まあ、なおかつ病害虫が抑えられるっていうことを期待して、まあ、どんどん使っていただきたいなと思ってます。忙しい定食時期にその他の作業をこなす余裕が生まれるベリマーク SC の根回し水ねじめ処理、皆様の補助でぜひお試しください。登録内容や混用事例、希釈早見表など詳しい製品情報はどうぞこちらまで。